ギ、ガリ、開放弦が鳴ってしまう。そんな経験はありませんか？今日は多くの方が悩んでいる威厳の時の異音についてお話しします。皆さんこんにちは。プロオーケストラ奏者のよしです。もっと右手を練習しよう。そう思っている方も多いと思います。もちろん右手も大切です。でも実は多くの場合、原因は左手の準備にもあります。今日はプロが普段どんなことを考えながら威厳しているのか、その考え方と練習方法をご紹介します。威厳はデジタルではなくアナログ。私がレッスンでよくお話しするのが、威厳はデジタルではなくアナログですということです。多くの方はアー線を弾いて終わったら D 線へ移るというように考えています。でもプロは違います。アー線を弾いている最中から弓の角度は少しずつ D 線へ向かって変わり始めています。最後の瞬間までアー線だけを弾いて、そこから急に D 線へ飛ぶわけではありません。少しずつ次の弦へ受け渡していく。つまり右手はアナログなんです。左手もアナログ。左手も同じです。例えばアー線から D 線へ移る場合、アー線を押さえている間にもう D 線の指を準備しています。場合によってはほんの一瞬だけ両方の弦を押さえている時間もあります。これが指の先置きです。つまり右手もアナログ、左手もアナログ、どちらも音が鳴る前から次の音への準備を始めています。だから開放弦が鳴りにくくなり、ギ、ガリという異音も減ります。私はこれを弦から弦へ移る威厳ではなく受け渡しだと思っています。アー線をやめて D 線を始めるのではありません。アー線から D 線へ音楽を受け渡しているんです。実際に比べてみます。まずはデジタルな威厳です。続いてアナログな威厳です。ほんの少しの違いですが、開放弦と開放弦の音のつながり、音色が大きく変わります。右手だけを練習する方法。では、どうやって練習すればいいのでしょうか。私がおすすめしたいのがセブシックの11番です。この練習は左手はほとんど考えなくていいので、右手だけに集中できます。左手の教則本というイメージを持たれている方が多いですが、私は右手の練習として使うことも非常に多いです。ポイントは弓の角度です。D線を弾いている途中から少しずつ次の弦へ向かって弓を傾け始めます。そしてアー線へ入る頃には
自然に弓の角度が変わっています。つまり弓の角度がレガートなんです。違いを聞いてみて分かったでしょうか。そしてここへ左手の指の先置きを加えることで威厳はさらに滑らかになります。それでも威厳にはリスクがあります。ここでもう一つプロが考えていることがあります。実はどんなに上手な人でも威厳にはリスクがあります。弦をまたげば弓の角度が変わります。弓の毛の接点も変わります。音色も変わる可能性があります。だからプロはどうすれば威厳を上手にするかだけではなく、どうすれば威厳を減らせるかまで考えています。プロのフィンガリング。例えばブラームスのバイオリンソナタ第1番。いかがだったでしょうか。1ポジションだけで弾くフィンガリングと、なるべく威厳を考えたフィンガリング、差がありますよね。音色がより統一され、フレーズが一つにつながって聞こえませんか。もちろんポジション移動は増えます。左手の難易度も上がります。でも威厳が減ることで音色はより自然につながります。つまりプロは威厳のリスクとポジション移動のリスクを比較しながらフィンガリングを決めているんです。今日のポイントです。威厳はデジタルではなくアナログ。アーセンを弾いている途中から弓の角度は少しずつ次の弦へ向かう。左手は指を先置きし、音が鳴る前から準備する。プロは威厳を上手にするだけではなく、威厳そのものを減らすフィンガリングまで考えている。最後に一つ、プロは難しいことを上手にやっているだけではありません。難しいことが起きにくいように準備し、設計しています。威厳もその一つです。ぜひ皆さんもアーセンを終わらせてからデーセンを始めるではなく、アーセンからデーセンへ音楽を受け渡すというイメージで練習してみてください。きっと威厳の異音だけでなくフレーズ全体の歌い方も変わってくると思います。動画が参考になりましたら高評価とチャンネル登録をお願いします。またコメント欄で皆さんのご質問やお悩みもお待ちしています。それではまた次回の動画でお会いしましょう。